こんにちは、ヤマンバーです。南岸低気圧、雪はたくさん降りましたよ。でも元気でやってます。皆様が心配してるといけないなって思ったので、動画を急遽作りました。お休みはしっかりしてますので、ご心配なく。それではしばし雪の景色をお楽しみくださいませ。それはだけでしょ。そうそう、そこに入ってもらいたかったね。お疲れ様。だけですか？夜が明けてこんなに積もっていることにまあ驚きました。そして停電もしていて3時間ほどちょっと孤立感がありましたが、それでも雪を楽しみながら時間を過ごしましたよ。薪ストーブでよかったなって心から安堵しました。備えあれば憂いなしと言いますよね。小さくても十分役に立ちました。雪が降る準備で少し家に引きこもっていましたが、今度は本格的に
孤立してしまったこの数日間、すぐにこのように処理をしていただき、大変助かりましたよ。モノレールも今回は無事に動きました。しかし自然の力は本当に侮れませんね。でも雪はきれいです。今回の雪もやはり重かったのだと思います。杉の木が何本も森の中でお辞儀をしていました。皆さん、それではまた来週。体調も戻ってきたので、来週からまたお会いできると思います。皆さんもお体に気をつけてお過ごしくださいね。それでは、バイバイ。